皆さんこんにちは。医学生道場医師講師の今田夏です。早速ですが、皆さんオスキーや実習の時、聴診所見を聞かれて困った経験ありませんか？私自身聴診所見の判別がなかなかできなくて、オスキー前は聴診所見出るなって必死に祈ってましたし、実習で突然聴診所見はって聞かれて焦った記憶もあります。そこで今回オスキーや実習前勉強頑張ってる医学生の皆さんに向けて、覚えておくとめちゃめちゃ勉強の効率が良くなる聴診所見の見分け方とその病態について、これをお届けして皆さんを応援したいと思います。それでは始めていきましょう。今回の動画の構成は次の3つです。1つ目が水泡音や粘髪音などの聞き分け方とその具体的なイメージについて、2つ目が臨床やオスキーにおける聴診所見の取り方とそのポイントについて、そして3つ目がそのまとめになっていきます。早速各聴診所見の見分け方とその具体的なイメージについて勉強していきましょう。まずは水泡音と粘髪音の具体的なイメージをつかんでいきましょう。水泡音は擬音語で言うとブツブツとかポコポコとかいう音がして、これは一番わかりやすいイメージで言うと、夏とかにコップに麦茶入れてストローで飲むな経験ありませんか？そんな時に、ちょっと汚いですけど、ふーって吹き込むとブクブクブクって泡が湧き上がってきますよね。そのイメージが水泡音のイメージ感と同じなんです。水泡音はとにかく湿ったイメージで、気道に液体が溜まっていて空気が通るたびにその水が弾けてるようなイメージの音なんです。だから具体的な疾患で言うと、肺炎だったり進行した肺水腫でこんな音が聞こえるようになります。この水泡音っていうのは吸気の早期から聞こえるのがポイントなんですけど、どうやって覚えるかっていうと、麦茶のイメージが肺と一緒なんですね。肺にとって空気が入り込んでくる瞬間に音が鳴ってくる。麦茶にとって空気がブクブクってふーって吹き込んだ時に音が鳴るんだったら、肺に空気が入る瞬間、つまり吸気の時にその水泡音っていうのは鳴ってきそうですよね。次はこの粘髪音について。粘髪音っていう音はパリパリとかチリチリっていう音になります。これはさっきの水泡音とは違くて、湿ってるんじゃなくてすごく乾いたイメージを持ってもらうと分かりやすいと思います。粘髪っていうぐらいだから髪の毛をこうやってつまんだ時に鳴る音に似てるって言うんですけど、あんまり音聞こえないですよね。だから私は新品のマジックテープをパリパリと剥がす時の音に似てるなっていう風に覚えてます。この粘髪音っていうのはさっきは吸気の早い時期から聞こえる音だったけど、今回は吸気の最後の方に聞こえる音になってきます。これ一回聞くと忘れないと思うんですけど、本当に間質性肺炎でよく聞こえる音になってくるんです。特にこの両下肺炎の部分に聞こえたら間質性肺炎っぽいなっていう風になるんですけど、この百聞は一見にしかずと言いますか、自分で一回見てみると本当に忘れない音になるので、皆さんぜひこの間質性肺炎の人音聞こえそうだなって呼吸器内科の受診の時に思ったら、ぜひ聴診してみてください。次はウィーズについてです。この音はヒューヒューって一番よく表される音なんですけど、イメージとしては古い笛、リコーダーとかの古くなった笛をフーってそーっと吹いた時に鳴る音っていうイメージです。フーってリコーダーを吹く時は吐いてますよね、息を。だから呼気の時によく聞こえる聴診音で、これは喘息だったり COPD で一番よく聞こえる音になります。喘息ってなんかすごく息が苦しそう、吸うのが辛そうなのかなっていう風に思うかもしれないんですけど、これが意外なポイントで、彼らは息を吐くのが大変な病態なんです。気道が狭くなって音が通りにくい呼気優位の高い音、ヒューヒューがウィーズです。ICU とかの人工呼吸器の設定をいじるのが私すごい好きで、 COPD とか喘息の患者さんって吐くのが苦手だから、人工呼吸器の設定をわざわざ吐く時間を長く設定したりして呼吸をコントロールしたりするんですよね。次は2つ目の論解についてです。論解は本当にマジでただのいびきです。お友達の中にもしかしたらいびきうるさいよっていう子いるかもしれないですけど、その子たちのいびきの音、ゴロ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 っていうイメージを持ってもらうと、この音すっごくイメージつきやすいです。低いうなるような音です。
分泌物が気道に詰まって振動してるイメージ感ですね。だから COPD の急性増悪だったり気管支炎なんかでよく聞こえる音になってきます。そして最後がストライダーです。このストライダーは臨床医はすごく緊急疾患かもしれないと思って一段ギアを上げて聞く音になってきます。息を吸う時にうまく息が吸えなくて鳴ってくる音で、意外と音が高くて鍵盤用なんて言われたりするんですけどこんな感じで聴診器を使わなくても音が聞こえる、救急なんて言ったりするんですけど、本当に自分が苦しくて息するっていう風にイメージしたらどんな音かなってこんな感じの音がしてきます。これは息を吸いづらいんだから吸気が優位になっている音で、私たちが一番怖いなって思っているのは急性喉頭蓋炎だったり、あとは異物で上気道が閉塞してしまっている、こういう時は本当に緊急で気道確保しないといけないのでドキドキする聴診音になってきてるんです。ストライダーはキューキューと苦しそうな喉を締められたような音が吸気時にする、覚えておきましょう。聴診音のイメージ、少しイメージついたでしょうか。ちょっと余談なんですけど、私呼吸器内科ローテーションした時めちゃくちゃ呼吸器内科面白いなって思いました。一昔前は呼吸器内科の肺がんってすごく進行してから見つかることが多いからなかなか救命率が低い病気だったんですけど、だけど最近めちゃくちゃ医療が進歩してて、肺がんの各遺伝子に対してのお薬が発達してきたりして、本当に飲み薬だけで外来治療で治っちゃうような肺がんの種類もあったりしたんですね。これがめちゃくちゃ私は医学ってマジで進歩してるんだなと思ってワクワクした学問でしたね。じゃあ次に2つ目のセクションの臨床オスキーにおける聴診所見の取り方のポイントについて学習していきましょう。オスキーで大事なのは肺の所見に関してはシダチョの順番で行っていくことです。これは意外とシダのところを忘れがちなんですけど、意外と大事な所見詰まってるので見落とさないようにしていきましょう。視診と打診って意外と聴診に比べたら大事じゃないんじゃないかなと思って抜かしがちかもしれないんですけど、視診から得られる情報ってめちゃくちゃ多いんですよ。例えば胸壁運動の左右差に着目してみたら、明らかに動いてない側があったらそこに何か病変がありそうだな、例えば気胸だったり大量胸水だったり、そういった病変があるんじゃないかなって一瞬で気づくことができますし、普通は広がるはずの吸気に胸がへこんでいたらこれ気性運動じゃん、フレイルチェストかもしれないなって一瞬で見分けることができます。打診はこうやって手首のスナップを効かせて弾ませるようなイメージで叩き切っていきます。なんか最初実習やってる時何やってんだろうって思ったんですけど、これ意外とスイカの熟度とかって外から分かんないけど、こうやって叩いてみたらどのぐらい詰まってるかなっていうのが分かるじゃないですか。それと同じようなイメージ感覚で、正常なのはコーンって綺麗な音、清い音が鳴ってくるのが正常肺。ゴンとか言って音が鈍ってきたら水が溜まってそう、肺の中に水が溜まってそう、ただの空気じゃないなって分かってくるので、胸水だったり肺炎があるんじゃないかなっていうようなイメージがつきます。逆になんか響きすぎてる、コーンって響きすぎてるなって思ったら、空気が多すぎる気胸だったり肺気腫をイメージできる。これオスキー的に大事なポイントとしては、打診も聴診も左右の肺で8箇所ずつ確認するっていうポイントです。これめっちゃめんどくさいなって学生の時思ったんですけど、点数引かれないように皆さん頑張って8箇所で聴診打診していきましょう。その時に意外と大事なのが、やっぱり正常が何なのかっていうのがなかなか分かりづらいので、左右を見比べる、 CT 画像でも何でもそうなんですけど、左右で見比べるっていうのが意外と大事なんです。だからこっち叩いたら次右左右左右っていう順番で左右っていう風に順番に聞いていくっていうのもオスキーで確認されるポイントなので注意していきましょう。聴診はめっちゃ時間かかるんですけど、大きく吸って大きく吐いてっていう深呼吸をさせることが一つ目のポイント。なんでかっていうふうに言うと、浅い呼吸だけだと出てこない聴診所見っていうのがあるんですね。必ず深呼吸をさせてしっかり聴診所見を表していく。あとは同じところで吸って吐いて
吸って吐いてって同じところで吸う吐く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 って両方の吸気と呼気の両方の長針長弦を取っていくのも大事なポイントです。もう一歩だけ進んだチップスをお伝えすると、実習生だったり研修医の皆さんに使えるかなと思うんですけど、救急の場では呼吸補助筋が使われているかっていうところだったり、あとは首を触ってみてパチパチ握接感がないかなっていうところを手全体を使って触って確認していくっていうこと。あとは気管の変異がないかなっていうところも指針で一瞬でチェックできるポイントなので、これを確認しましょうってめちゃくちゃ言われてました。オスキーね、私めちゃくちゃなんか先輩たちに余裕だよって言われて、あ、余裕の試験なんだと思ってそのことを信じきってしまって、1週間前ぐらいかなに焦って始めたんですけど、これ意外と私間に合わないぞって焦った記憶がありまして、私の友人もオスキーの再始動期間って意外と夏休み期間に集まってたりするじゃないですか。だから海外旅行を先に入れちゃってて、オスキーの再始の時にだけど落ちちゃって、わざわざ海外からその試験のために戻ってきたっていう友人もいたので、一発で合格できるように皆さん頑張って勉強しましょう。あんまり舐めすぎちゃダメですよ。皆さんお疲れ様でした。最後にまとめをしていきます。最後のまとめです。意外と大事なのが呼吸数を数えるっていうことなんですね。呼吸数が多い時、過呼吸の状態っていうのはアシデミアに傾いた体を代償しようとしている反応の表れだったりするので、緊急性が高いんじゃないかなっていうふうに思う一つのきっかけになってきます。2つ目がやっぱり正常の聴診所見を何回か聞いておくっていうことなんですね。 CT 画像でも聴診所見でもよく言われることかもしれないですけど、やっぱり正常を何回も聞いてないと異常所見も見つけづらいし、正常を正常っていうふうに自信を持って言うっていうのもなかなか難しいことなんですね。だから呼吸器内科を回っている時とか救急科を回っている時、なるべく聴診は積極的に行うようにしましょう。そして3つ目が、所見はあったなかったではなくってどんな音だったかを記載するということです。例えばファインクラックルを両下肺野に聴取したとか、どんな音をどこで聴取したのかっていうところまで記載できたらめちゃくちゃパーフェクトなカルテが出来上がります。皆さん今何が一番楽しいですか？私は田舎の大学に通っていたので、お家でみんなで集まったりとかドライブに行ったりするのがめっちゃ大学生の時は楽しかったなって思って覚えてます。遊びでも何でもいいので、夢中になってること、どんなことでもいいので、もっともっと時間をかけて夢中になってやってほしいなって思います。なんかくだらないことに思えても一生のうちでないかもしれないので、貴重な思い出になっていくし、大学生の今のうちしかできない経験だと思うから、勉強も大事だけどたくさん楽しむ大学生生活にしてほしいなって思ってます。最後まで見てくれてありがとうございました。成績のことだったり勉強のモチベーションのことだったり、なんか結構医学部って弱音を書きづらい場所だったりもするので、周りに言いにくいことってたくさんありますよね。もし公式 LINE でこんなこと困ってるよっていう風に LINE してもらえたら、私もそうですし教室長の方だったりお医者さんが対応していきたいなって思ってるので、こんなくだらないことでいいのかっていうような内容でも何でもいいので送ってください。あと動画の感想とかこんなの見てみたいっていうようなリクエストあったら LINE でもコメント欄でもいいので送ってみてください。全部ちゃんと読んでます。概要欄から登録してみてくださいね。最後までご視聴ありがとうございました。医学生道場医師講師の今田夏でした。